です。舞茸弁。いっぱい食べます。そうね、美味しいんですよ。美味しい。めちゃめちゃ。一人で喋ってますけど。髪もなんか。何これ。ちょっと一人で喋って。めちゃくちゃうまい。どうです。多分まだ熱々なんですけど。冷やした肉丼を1つ、ソースカツ丼セットが冷たいうどんでお2つ。すごく見てるので、ソースカツ食べます。変わったかも。大きいだ。やってるのもちょっとおかしいですよね。取れない。
おそばにね入れます。そばにきのこを入れてます。なんかなこれ。10本すごいです。ご飯が。お待たせいたしました。ご飯のセットで冷たそうですね。話がしたいんですけど、一人なんで。外が出てます。お待たせいたしました。カレースープ温かいおそばです。はい。失礼いたします。もうちょっとこれおソースかけてほしいですね。めっちゃ仲いい。店長に。すいません。はい。少々お待ちください。ちょっと言ってみます。これにもうちょっとおソースとかそうですか。はい。じゃあかけてきちゃっていいですか。すいません。すいません。ありがとう。ありがとうございます。すいません。はい、失礼します。じゃあ。もっと喋りたいな。お待たせいたしました。ゲストのおそばです。水を。お
ラーメン屋さんとか行って水めちゃくちゃ飲んじゃう。全部食べられるかしら。結構すごいね。割合が大変合わなくなってそうです。カツをいっぱい食べ過ぎた。一人で喋って私の後ろに私がいます。ここがね、すごいタルタルなんですよ。3つ目です。そばはね、半分くらい。まだあるかも。つけすぎ。わさびが。わさびの塊を食べました。美味しい。キュウリがもらえるみたいです。たまにプレゼントがあります。
欲しい。そろそろ3枚目。絶対これ美味しい。今日は免許取りに行ってきたんですけど、いつだっけ、12日の日に一時不定数つかなくて、今日書き換えだったんですけど、本当だったらゴールド免許になるはずが、おととい捕まったがためにブルーになってしまいました。でも更新は5年だから令和10年に更新でいいみたいで、でもゴールドが良かった。須田さんっていうね、警察の方と仲良くなったんですけど、須田ちゃんはね、遅い処理をしてくれなかったみたいです。まあ、しょうがない。でも更新は5年後なんで、なんでだろう、よかったかな。でもゴールドが良かった。ショックです。あんまり私いつも汁をね、いっぱい飲むので、多分店長が一杯くれました。とりあえず1杯目。うわ、いっぱいだ。しょっぱいかな。しょっぱいですよね。しょっぱいですよ。お待たせいたしました。そばですね。はい、お待たせいたしました。絶対どうだ。でもこれこんなに入れちゃってそばが食べれない。どうしようか。飲まないとこれ飲まないとおそばが食べられなくなっちゃいました。どうしよう。とりあえずご飯。分かった。いいことを考えました。お茶を飲んで。
てる。これ見てる人いるのかな。誰かバズらないかな。怪しい人に会うし今日は全部食べますよ。購買油これは全部ちょっと食べられないので実はもう用意されていますまだいいとりあえず食べましょう絶対怪しい人がいるしまたわさびがそれはこれで完食です。
これ大丈夫だね。うんうんうん。キウイ食べます。食べられるかな。どうしよう。美味しいんですけど、さすがにお腹いっぱい。天ぷらもね、3つ食べたのでどうしようこれ。順番だろう。これ誰か見てくださいね、本当全部。私は遅いですね、食べるの。でももうちょっと。胸より胃が出てます。もともとだ。もともとです。それ。最近はちょっとお腹が出ます。胸より胃よりお腹。でもすぐへっこんじゃいます。結構なんか眠くなってきました。眠い。どうして？お腹がいっぱいになって眠いです。ちょっと眠いです。大変です。食べながら寝たらね、すごいですよね。すごい、こんなに食べる女の人いるのかな。おそばも大盛りですよ。なんかこれ聞こえてるのかな。もうちょっとだけ。
もうダメです。それはどうしよう。で、大変、本当にお腹いっぱいすぎて、びしょびしょになっちゃう。入るかな。入ります。ああ、こんにちは。なんかチケット売れた？あれ違うの？違うの？店長？あ、チケット売れたんじゃなくて？今日今動画を撮ってるんですよ。食べてるとこのずっと。今日ちょっとアップします。入らない、どうしよう。店長が来てくるか、わざわざ。ね、さっきまでめちゃくちゃ忙しかった。てかこれ入らない、本当に。どうしよう。入りません。どうしよう。これ1個でいいって言ったものの、すごいですね。でもこれがあるからね。独り言怖いですよ。何度ですよ、皆さんこれ。3人前が今半額なんですよ。いくらだっけ？340円くらい半額で食べきてください。だけだけでチケット売れたんじゃないの？とりあえずごちそうさまでした。美味しかったです。店長も来たし、ありがとうございました。